スカツサンド1個よっちゃんに買っていこうかな。はい、すいません、ありがとうございます。めっちゃいっぱい買いました。これね、マジで美味しいんです。うちの親に頼まれた卵サンドと野菜サンドと、あとよっちゃんが食べる卵サンド。今回も動画をご視聴いただきありがとうございます。モーリーファミリー、よっちゃんとさっちゃんです。仙台安すぎました。さあ、今日は今からいわきに向かいます。いつものあのララミューンとこ行って、どんなもんか見て、で近くにあの海鮮丼屋さんがいっぱいあるから、そこの一つのお店入って海鮮丼食って、今日は帰るという感じになっております。あ、そうなん、海鮮丼食うんや。え、そうだよ。え、食べん食ってもよかった。ブルジョワやな。いや、何のために来たのさってなるやんか。そばは食った。あ、うちのタキちゃんが言ってたよ、よっちゃんはどこまでそばなのって。だから頭の上から足の先までつついた。今回も最後までご視聴お願いいたします。では行ってみよう。してるの。なんかはある。あ、大丈夫、うん。いつも来てる。いわきララミュー。そう。でっかいよね、このイオンモール。さすがにこんだけでかかったらね。では。左大市場だ。業者さん用のやつ。ララミューに着きましたので。先に買い物しちゃうよね。あ、2階結構錆びれてんだよね。前も見たやん、ここで。人多すぎやつ。遊覧船やん、ね、あ、せやせや。前もあった。休日は混みまくってますけどね、平日はそんなに人がいないんでね。ララミュー結構広い。今あの観光センター2階のですね、観光センターに行って許可をいただいてきました。あの他の人写さんかったら撮って大丈夫ですということなので、何買うかな。サンマあったけどね。サンマあったけどね。サンマですね。あれ見て、サンマ。サンマ高いよな。昔なんかこれまとめてても1000円ぐらいとか。高級じゃん。イカやばいではない。美味しい。ということは予算どのぐらいにしますか？別だけで。あ、大きいな。帰ったら炭火で焼けますか？刺身 OK ということで。はい。ちょびっとだけ贅沢。すいません。
そしたらアジとサバとホッケと一つずつ、うんうん、じゃあこれで2160円。はい、これ何入れてきるわ私。あ、もう、うん、目利きの人が選んでいただいて美味しいもの、ありがとうございます。と甘エビの塩辛と、うん、サイズが2種類あるんで、あ、見ていただければ。小さい方、両方とも小さい。すいません、そしたらこの島ホッケ2つお願いします。はい、今で4000円使いました。計算間違ってません？え、ちょっと待って、最初の1000円でしょ、その後に1600円。アサリの酒蒸しはこちらで。はい、アサリの酒蒸しじゃーん、おもろ。はい、残り1000円、アサリ特大、はい、今日の酒蒸しです。いいっすね、予算外です。でも美味しいものはな、しょうがないねんな。これ自分のお小遣いで買う。オッケー、厚切りだけどね。いただきます。いただいちゃった。あ、めっちゃいい匂いする。めっちゃいい匂い。あ、美味しい。あ、うどんそば何でも使えるから美味しい。美味しい、温まるね。一旦買いましたね。もうね、美味しいもの目にしたらね、予算すぐ飛んだ。でも買ってないからマグロ食べて帰りますか。うん、そうしましょう。遠くから見たらさ、いちご味のかき氷にしか見えないんだ。どれも美味しそうやけど。はい、シートの代わりになりますので、わかりました。ありがとうございます。ほい。近すぎですか。どう。でもなんか挑戦者。はい、ありがとうございます。お食事の最後辺、客口ありますのでお願いいたします。はい。あ、でも結構あるよ。合わせのハリかも。どっちも好きだし。どうしよう、もう最後一回。なくなっちゃった。ごちそうさまでした。全部食べた。結構1500円食べ応えあるぞ。さて、珍しい光景が映っております。どこ？カメラのレンズの前。どれ？今なんか前後に振り向いてる。皆さんハロー。運転できるんです。そりゃそうだわ。したくないだけでできるんです。たっちゃん今回初めてのフォックスマウンテン中なんだ。あ、そうだね。なんだかんだでね、結局全部よっちゃんに任せてたんです。ちょっとね、あのエンブレを練習してもらおうと。気をつけて帰ります。はい、ということで皆様、今回の動画いかがでしたでしょうか。小名浜、結構ね、あの地元のお魚っていうのが少ないんですけど、それでもね、結構あの何、北海道とかさ、なんかいろんなところから、青森、岩手とか、そうそうそう、いろいろお魚を仕入れて売ってはるん で干物なんかもね、やっぱりね、美味しそうなのいっぱい売ってるんですよ。まあ、地のものじゃないっていうところはあれなんですけども、福島県民にとったら小名浜結構ね、皆さんあの買いに来るところなので、ぜひ福島に立ち寄った際には皆
皆様寄ってみてみてください。寄ってみてみて見てみて見てみてください、うん、ください。向かいにイオンもあるから便利なんだよね。結構でっかいイオンがあるからね。アクアマリン福島もあります。そうそうそう、ぜひね、アクアマリン福島は行ってほしい。私らも結構何回も行ったよね。行った。ということで今回の動画いいと思いましたら、ぜひグッドボタンお願いいたします。チャンネル登録もよろしくお願いします。モーリーファミリー、インスタグラム、ツイッター、ブログやっております。ゆるーくやってます。ゆるーく下の概要欄にリンク貼ってますので、ぜひ見に行ってみてください。ではまた次回の動画でお会いしましょう、はい、ありがとうございました。ペイペイ痛い痛い値段付きじゃない。